皆さんこんにちは。非常識な教室集客コンサルタント高橋貴子です。本日の教室改善心のヒント集のテーマは、先生は完璧じゃなくたっていいというお話をしたいと思います。いろんな方とですね、お話をしていると、先生ってこうあるべきなんじゃないかっていう、先生のあるべき姿と像を持っている方とかが多くてですね、そこが強すぎると生徒さんにこんな姿は見せられないとか、こんな自分じゃ良くないと思われるとかっていうので、必要以上にこう自分を一生懸命律してですね、素敵な先生でいようとすることを努力する方もいらっしゃるんですけれども、もちろんそれはそれで先生としてはもちろん威厳があったりとかした方が良かったりするかもしれないんですけども、そのままでいいんじゃないのかなっていうのが私の見解です。だから自分も虚勢を置くことなく、そのままの姿で受け入れてもらう方が関係は結果として長続きするかなというふうに思っているんですね。で、例えば私の場合だったりすると、見てくれが結構真面目に見える、見えないかもしれないですけど、ちょっと真面目にしっかりしてそうに見えるので、ミスをしなさそうに見えるらしいです。はい、でもやっぱり抜けてる時は抜けちゃいますよ、人間だしっていうのがあって、例えば番教室のエピソードで言うとですね、とても残念な話なんですけれども、塩と砂糖を間違えるとかやったことありますね。実際にその生徒さんのもちろん前でこねてっていうような時に、デモンストレーションでやる時に計量を間違えているんですね。砂糖、例えばそうだな、砂糖が 10g とかでお塩が 1.4g だったとするじゃないですか。これを逆にしたら当然パンは膨らまないし、仮に間違って食べた日にはえらいしょっぱいっていう、そういうパンで、でとある時にパンを実際にやってみて、なんでこのパンは今日はこんなに膨らまないんだろうって、これペチャーっとしてておかしいな、何か、大体計量ミスだったりすることとかね、あったりするんですけれども、おかしいなとか思って、食べてすぐ分かりますけれどもね、それでも無理くり焼いて食べて発酵も全然しないですしね、当然塩が発酵を止めるわけなので、そんなに大量の塩が入ったらめっちゃしょっぱいパンになってるしっていうような、そういう経験あるんですよ。で、私の場合幸いにラッキーなことにですね、コースの生徒さんがほとんどなので、来月も来ることは確定しているので、ちょっと今月は本当申し訳ないって謝って、その分の料金をお返しして、で来月にもう一個そのパンを入れさせてくれっていうことで事なきは得てるんですけれども、それを間違えちゃったっていうことだってあるし、あとは撮影とか支度したら写真撮ってるんですけどね、その撮ってる時に結構すごい格好で撮る時とかあるんですよ。写真とか、人が見てないっていうか、撮りたいいい感じの角度までこう下がっていく時にね、足がこんな開いたりとか、すごい格好で撮ってる時とかあるんです。その時に生徒さんがね、庭から現れるんですよ。えとか言ってて、2人で顔を見合わせて、えとか言ってて、そっちこっちとか言って、どっちが間違えてるかっていうのを2人でって顔をして、で慌てて見た時に、3回あったんですけどね、3回あったうちの2回は私で1回は生徒さんだったんです。で、どういうふうに間違えちゃうかっていうと、第何週何曜日っていう組み方を私してるんですね。その第何週っていうチェックの仕方を手入力で昔やってた時に、3っていう数え方を間違えちゃった時に、生徒さんの方が合ってたんです。だから私もう1週後だと思ってたんだけど、それでいらっしゃったっていう。ただ遠くからいらっしゃってる方なんで、近かったらもうちょっと出直すんですけどって言われて、いやそんなことはさせられません、30分だけ待ってもらっていいですかって言って、慌ててそこのものを片してわっとやって失礼すんやったとか、そういうこともありますしね。あとは生徒さんが間違えたケースもありますね。やっぱ同じように一周間違えたとかっていうのがあったりとかしたりして、それ以来私は Google カレンダーを使って、もう機械的に強制的に入れちゃって手で入力するっていう形じゃなくて、第何何曜日はいここみたいなのやったりとか、あとはそうですね、実際に生徒さんがいらっしゃって
ったんですけど、私がその Google カレンダーは合ってるのにサイト募集の方の募集の日付1日間違えたのが滑って手が滑って帰っちゃったんですよ。で、ただ生徒さんはその日付を見てきている、でも他の生徒さんはそうじゃない、ちゃんと分かってる、第何何曜日で来てるから間違いでなくて、でもウェブサイトに私それで書いちゃったん でその方いらっしゃったの対応したりとかですね、結構間違い多いですよ。だからまあリカバリーをきちんとどうにかすればいいのかなって思っていて、必要以上に虚勢を張ることもないし、まあこれまた別のエピソードなんですけどね、私が薬とかもらった時に出張とか行くわけなんですよ、出張とか外出、そうすると本来はもしかしたら小分けにして持ち歩くのがいいのかもしれないんですけど、とにかく時間がなくてガサガサっともうそのまんまもらったバサッとした包みのまんまボンとカバンに入れて、でそれを持ってって、でちょっと 今この薬飲んでんだとか言って言ってお昼にちょっと飲もうとしたら生徒さんに笑われてですね、その全部ごと持ってきたんですかって、いや時間がなかったしもうガサッと言ってその1個ずつ袋を開けてやってる姿を見て高子先生らしいですって言われたりもしましたけどね、まあ、そういうのもあったりとか、まあ、許してもらえる人間性があればそれでいいんじゃないかなと思いますので、ことさらにねもちろん間違いはない方がいいんですけども、まあ、その人間らしいところを見て生徒さんがほっとするっていう話も言ったりすることもあるので、必ずしも全て完璧な先生であるのが正しいわけじゃない、むしろこう虚勢を張って一生懸命自分を作ろうとすると、まあ、結構大変かなと思うので、まあそんなありのままでいいっていうことも一つ感じていただいて、普通に自分のまんまで生徒さんに見せて触れ合っていく方が長続きするんじゃないかなっていうふうに思います。それでは。